はい、皆さんこんにちは、ともきです。今日はですね、もうだいぶ間が空いてしまって申し訳ないんですが、久しぶりにフルメイクというか、まあ、ポイントメイクを撮ってみました。今日はもう誰にでもできる、失敗しにくいブラウン系のメイクを撮ってみたので、まあ、参考になればいいなと思います。で、使うアイテムたちも、まあ、ニクスがちょっと今後日本から撤退してしまうということで、あのちらほらない商品とかももう出てきてるとは思うんですが、比較的まだ在庫があるものかなと思うので、ぜひそちらも参考にしていただければと思います。では早速やっていきましょう。どうぞ。はい、じゃあ早速始めていきたいと思います。今日は、目元とかポイントメイクにフォーカスした動画を撮っていこうと思っているので、ベースはもうすでに完成させてあります。で、ベースの動画に関しては前の動画にもあるので、よかったらそちらを参考にしてみてください。で、今日はもう誰でも失敗しにくいブラウンのメイクっていうのをやっていこうかなと思っているので、使うアイシャドウなんですけれども、マニックスでも一番人気なアイシャドウパレットなんですが、こちらを使っていこうと思います。捨て色がないのが特徴なので、こういう感じなんですけど、こちらを使っていこうと思います。アイシャドウつける前にこちらのアイシャドウベースも一緒に使っていきます。だいたい本当少量で大丈夫なので、つけてもらって指で伸ばしていきます。で、アイシャドウベースを使うことによってアイシャドウの密着だったりとか持ちが良くなるので、発色もそうなんですけど、ラメが落ちにくくなったりとか、二重の幅にたまるのを防いでくれたりとかするので、そういうの気になる方は一緒に使ってあげるといいかと思います。6番のカラーから使っていこうと思います。6番こちらですね、画面の中に入れておきます。こちらはブレンディングブラシ16番で色味を入れていきたいと思います。で、アイシャドウベースを塗ってる分ちょっと密着は良くなるので、こうちょっとこう引っかかりが気になるっていう方は、先にルースパウダーだったりとか、パレットに入ってるベージュ系のカラーをしっかりめにこうプレスするようにのせていくと、サラッとして引っかかりがなくなると思います。そしたら2色目いきます。2色目は今度はこの8番のカラー、これを入れていきます。同じブレンディングブラシで大丈夫です。で、目尻側から入れていきます。ちょっと色が濃いめになるので、このメイクの濃さはまあやっぱり好みになってくるので、自分の濃さに合わせて、好みの濃さに合わせて調整してもらえればいいかなと思います。誰でも失敗しにくいメイクにしたいので、あんまり今日は濃いメイクっていうよりも、どちらかというとナチュラル寄りな仕上がりにしたいと思います。そしたら締め色、3色目締め色を入れていくんですけれども、締め色はまあ好みになってくるんですけど、まあ、ちょっとカジュアルな感じでも大丈夫だったら、僕はテラコッタがいいかなと思うので、このどっちか、赤みが強くても大丈夫だったらこっちで、もししっかりめの締まったカラーが良かったらこっちとか、カジュアルっていうよりもやっぱり少しこう落ち着いた印象にしたいとかだったら、こういうちょっと濃い色は濃くなるんですけど、赤みが抑えられたブラウンとか入れてあげるといいかなと思います。で、今日はちょっとカジュアルに仕上げたいので、赤みのある方を使っていきたいと思います。今度15番のスマッチャーブラシに色を取って目尻側から色入れていきます。結構赤みが強いカラーとかだと目が腫れぼったく見えるだったりとか、派手な印象になってしまうのが気になるって方は、本当にピンポイントで目尻側だけとか、あんまり広げすぎないように入れてあげると、そういう印象も抑えられるかと思います。はい、こんな感じです。見えますか。で、そしたら軽めのカラーはちょっとくすんだピンクみたいなシマーのカラーを入れていきます。このカラーですね、くすんではいるんですけど、ピンクでパール系のカラーなので、目元はちょっと明るく見えるかと思います。16番のブレンディングブラシに戻って際を、境目を動かしていきます。そしたら同じカラーを下まぶたにも入れていきます。下まぶたに入れるカラーは1色目を飛ばして2色目のこっちのカラーから入れていきます。使うブラシは29番です。そしたらまた締め色を取って入れていきます。同じブラシ29番で締め色入れていきます。これも目尻側だけ、目尻の3分の1ぐらいですかね、入れていきます。そうするとここの上と下のつながりができるので、はい、こんな感じです。で、ここまで来たらちょっとポイントのブラシに変えて
目頭のハイライトを入れていきます。目頭のハイライトはオフホワイトのシマのカラーになります。これを目頭に入れていきます。そのままくの字の方にも入れていきます。今使ってるブラシ、これリップブラシなんですけど、ちょうど形が使いやすいので僕はよくハイライトに使ってます。でハイライトのカラー入れたら同じブラシで大丈夫なので、今度黒目の下のあたりに上に使ったこのくすみピンクを入れていきます。はい、こんな感じです。仕上がりとしてはすごく、アイシャドウ自体はすごくナチュラルな感じになってるんじゃないかと思います。ただ赤みが入ってるので、もしやっぱりこうオフィスだったりとかお仕事でもうちょっとトーンダウンしたいっていう場合は、ちょっと赤みを抑えたブラウンを使っていただくといいかと思います。はい、ではここまで来たら最後にこちらのクリーム色を取ってもらって、眉骨の下にハイライトで入れていきます。ここの眉毛の下のハイライト、僕は個人的にマットが好きで、その方がこの立体感を強調してくれる感があるかなと思うので、華やかさを求める場合はパールが入っている方がいいと思います。そしたらアイライン引いて戻っていきます。はい、じゃあアイライン と、マスカラのベースだけして戻ってきましたので、マスカラつけていきます。マスカラはオンザライズリフトスカラ、前の動画でも紹介しているマスカラですね。こちらをつけていきます。ちょっと目元ナチュラルな分、マスカラベースでまずセパレートしてるのと明るキープして、あとボリュームをマスカラで出していきたいと思います。マスカラまで OK です。下まつげはあまりこうバサバサにしたくないので、マスカラベースで束感だけ出してます。はい、じゃあそしたらフェイスメイク移っていきたいと思います。チークなんですけど、チークはやっぱ夏なので今艶っぽい方が僕はいいかなと思うので、スイートチークスクリーミーパウダーブラッシュのイングロー、グローの方ですね、ツヤのタイプの4番シトリンローズかなっていうカラーをつけていきたいと思います。で使うブラシは2番のパウダーブラッシュを使っていきます。で結構発色がいいので、つけすぎにならないように気をつけながらつけてみてください。こう洗った時に高くなるところにつけていきます。はい、じゃあ次ハイライトですね。ハイライトはこちら使っていきます。ボーントゥーグローのハイライトパレット、こちらを使っていきます。で僕が使いたいカラーはハイライトをこっち使って、これもちょっとチークの上に重ねていこうかと思います。ちょっと白っぽかったかな、かなりツヤ出るのでナチュラルに仕上げたい方は粉を落としてからつけていただくといいと思います。で、最近マスクつけるじゃないですか。マスクつけてる時におすすめのハイライト入れるポイント、ここなんですよ。ここここの辺正直つけてもマスクつけてる間に取れてくるのと見えないので、どうせここに入れてあげると結構ハイライト効果高くなります。眉の上、額の中央、ここ意外と出っ張ってるんですよね。こう横から見るとここが出っ張ってるので、ここにも入れてあげると立体感がさらに出ます。でチークに重ねるこのピンクのカラーはこちらの8番のブラシを使ってのせていきます。こんな感じ。なんかアイラインとマスカラだけでだいぶ目力が強くなってるかなと思うんですけど、そこもご自身のお好みでマスカラの量だったりとかは調整してもらえればいいかなと思います。で最後リップですね。リップ何つけようかな。夏なのでグロスで仕上げようと思います。スリップティーズリップラッカーの19番を使っていきます。こんな感じのカラーですね。結構発色がすごいグロスなので、はい、仕上がりはこんな感じです。あ、ちょっと待って、そうさっき結構パウダーをかけてたので、僕かけパウダーをつけてたので、最後にこのミスト、僕はマットタイプを使うんですけど、これつけて最後ちょっと粉っぽさを飛ばしていきたいと思います。顔全体にまんべんなくかかるようにつけてもらえれば大丈夫です。そうするとこう今までこのパウダーの上からつけてた例えばチークとかハイライトとかも全部馴染んでよりナチュラルに仕上がってくれるので、こんな感じで完成です。はい、ではいかがでしたでしょうか。
ちょっと間が空いてしまってすごい申し訳ないんですけど、ちょっとバタバタしてしまっていて、で、今日やった動画は、まあ、誰でも失敗しにくいブラウンメイクっていうことで、いつもの僕の動画に比べるとかなりナチュラルめなルックになっているんではないかと思います。でもその分皆さん挑戦しやすいと思うので、ぜひぜひやっていただけたらなと思います。でまあミックスがやっぱりもう9月いっぱいでなくなってしまうっていうのもあって、求めにくい、お求めしにくい商品もちらほら出てきてるかとは思いますので、もし気になっているものとかあればもう早めにご購入いただくのがいいかなと思います。このパレットに関しては多分どこの店舗もかなり商品まだ持ってると思うので、ぜひぜひ使っていただきたいです。これがやっぱり一番使いやすい、失敗しにくいと思うので、ぜひもうこれ一つ持ってたらいろんなメイクできるんで、まあ、16色入ってるんで縦に割ってもいいし横に割ってもいいし、もうどんな使い方でもいいと思います。マットカラーとかだとアイブロウに使ったりも僕はするので、ぜひぜひ皆さん試してみてください。あとこのアイシャドウベースとかも結構地味に、なんて言うんだろう、粒の粗いラメとかつけるときはすごいおすすめで、落ちてくるじゃないですかラメが、時間経ってくると。それを防いでくれたりとか、あとこの二重の幅にたまるのを防いでくれたりするので、これはね結構マストで持っていただいた方がいいんじゃないかと僕は思います。何か質問とか気になるものとか、あのニックスの商品でこれ気になってるんですけどみたいなものがあれば、ぜひぜひコメントに残していただけると幸いです。あとはどんな動画見たいとかあればぜひコメントにご記入をお願いします。はい、では最後までご覧いただきましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。